人生を変えたいときにすべきこと。精神科医カバサーシオンのカバチャンネル、今日は北海道の定山渓温泉からお届けしています。今日は質問いただきました。ひなこさん、37歳女性。カバサー先生は人生を変えたいと思ったときまず何をすべきだと思いますか？また何をしてこられましたか？そうですね、人生を大きく変えた瞬間、カバサーシオン版ということで言うと、私の場合はずっと普通に病院の勤務医をやっておりまして、2004年から2007年3年間アメリカのシカゴのイリノイ大学というところに研究留学してまして、そこから日本に帰ってくるときに、アメリカ人っていうのが自分を大切に、家族を大切に、その上で仕事を頑張るっていうね、自分らしい生き方をしてる人が結構多く、そして笑顔で楽しく生きてる人がとても多いなっていうのが私の印象でした。少なくとも私が会っている私の周りのアメリカ人はそういう人がすごく多かった。今までの自分の人生はものすごく楽しく生きていたかっていうと、そうでもなかったような気がしてきたと。もっとこれアメリカ人みたく、俺もやりたいことをもっとやった方がいいんじゃねえのというふうに思ったところにおいて、日本に帰ってくるときに、じゃあどうしようかって言ったときに、日本に来る前と同じように勤務医をやるっていうのはほとんど無理というふうに思えたんで、じゃあ自分がやりたいことって何だったんだろうっていうふうに思ったときに、本が好きなので読書も好きですし、ずっと大学生20代の頃から毎月10冊20冊ずっと本を読んでいます。また文章を書くのも好きだったので、本を書きたいなというふうに思ったんですね。なので日本に帰ってきて、医者辞めて作家になろうと、極端な話ね、紙の本だけを書くってことではなく、インターネットの情報発信でのメルマガやブログなどを書くという行為と、本を書くっていう作家として私は生きていこうというふうに決断をしたんですけども、別にそれ自体は別に何の迷いもなくですね、瞬間的に決められるわけですね。だからなんか人生を変えたい時にどうしたらいいですかっていうけども、そのまま行動すればいいっていうのが私のアドバイスですね。重要なのは、みんな失敗したらどうしようとか、うまくいかなかったらどうしようって先のことを考えるんだけども、先のことを考えると人間は行動できなくなりますので、考えるのはやめた方がいいと思います。もしどうしても考えたい人は考えてもいいんだけど、先のことを考えれば考えるほどやらないっていう結論になる確率が増えます。なので結局やらないことで終わっちゃうんですね。今やりたいかどうかっていうのが重要なので、今そこに突き動かされるかどうかっていうね、そういう今の自分がそこに本当に心からやりたいというふうに思っているのならば始めればいいので、失敗したらどうするんですかってみんな言うんだけど、それ失敗した時に考えればいいので、今考えてもしょうがないですね。逆に言うと、失敗しないようにやり始めた以上は死ぬ気でやり抜くっていうことが必要です。ですから私も作家として生きていこうと思った以上、当然ベストセラー作家になるっていうことは当然ですし、100万部のベストセラーを出すってこともまた当然ですから、今アウトプット大全が50万部で、インプット大全、アウトプット大全の大全シリーズが70万部、ビジネスとしてはかなりのもう相当の売り上げを出していますけど、当然それっていうのはベストセラー作家に俺はなるっていう2007年の時点から心に決めていたことで、それが今ようやく現実になりつつあるという話なので、そのためにじゃあどれだけ努力してきたかというと、私は日本で作家を職業にしている人って何人ぐらいいるか分かりませんけども、少なくてもその中で最も努力しているという自負はあります。日本の全ての作家の中でありとあらゆる努力を最もしているという自負はあります。その時間においても、精度においても、インプット量においても、アウトプット量においても、日々の生活習慣においてもね、そのぐらいの気構えを持ってやっているので、そうそう失敗するはずがないわけですね。だからその分野において日本でトップレベルの努力ができるのであれば、そうそう失敗するはずはない。だから失敗したらどうするんですかって聞くけど、それは努力不足なわけで、純粋にね、ちゃんとやるべきことをきちんとやっとけば、大失敗するってことは普通はありえないですね。よっぽど無謀なチャレンジをするのは別としても、ある程度の賞賛を持ってね、考えていくと、そこに始めた以上はそれはもう死ぬ気でやる、あるいはそれをやってる人の中でとにかくトップ 5% ぐらいの努力は俺は絶対やってるぜっていうねぐらいの気構えでやるというのが当然のことだと思います。その人生を変えるってことはそう簡単ではないのでね。だから私は別に何か迷ったりすることもなく、決断するということもなく、これやろうと思ったらやり始めるってことですね。うまくいかないという場合もあるけども、その場合は修正すればいいので、0か100かでみんな考えるの、なんだかよくわからないんですけど、ほとんどの人は成功か失敗かで考えるんだけど、 100% の成功はないけど、 100% の失敗というのもないですよね、そんなものはね。例えば何か試験に不合格になるかもしれないけど、何か試験を受けた時0点を取るってことは相当難しいですよね。あるいはマークシート試験で0点取るってほとんど不可能に近いですからね。例えばね、なので完全な失敗っていうのはそうそう世の
中は存在しないと思うんですけども、みんななぜか完全な成功と完全な失敗という二者択一で考えるんですね。ぼちぼちっていうのがほとんどです。だから60点ぐらいの結果は出るので、そこで修正して70点にするようにする、そこでまた修正して80点にするようにする、修正して90点にするようにする、そして修正して100点にするように、そしたらさっき言ったように完全な成功っていうのが実は得られるんですけども、みんななぜか最初から0か100かで考えちゃって、やってみて50点か60点かしか取れなかったらやめたって言ってなぜかやめてしまうというですね。気構えがないのであればね、何か重大な決断っていうのはやっても成功するはずがないから、最初からやらない方がいいのかなと思ってますけどね。でも本当に自分が何かに突き動かされてこうやりたいとか、今までの自分を変えたいと思ったら、それはやった方がいいというふうに私は思いますね。やった方がいいし、やるからには中途半端で終わるなよという、そういう気持ちでございますね。なぜかみんな迷ってやらないとか、失敗したらどうしようとか言うけども、じゃあ失敗したらどうしようで 100% 失敗した人っていうのは私はあんまり見たことがないですけどね。みんななんか短期決戦を考えるんですね。3ヶ月とか6ヶ月で見るとね、そんなすごい結果が出るはずもなく、1年でもそんなすごい結果が出るはずもなく、3年でぼちぼちの結果が出ればいいわけで、10年後に90点ぐらいのレベルの仕事ができれば、それはもうかなりいい方なんじゃないでしょうか。私も作家になるって決めたのが2007年ですから、そこから今13年、10年以上かけてね、ようやくベストセラーが出るようになってきたわけですから、最初の頃はほとんど売れない本も何冊も書いていたりもするわけですよね。なのでみんないきなりなんか成功しようとか、 100% の完全なる成功と完全な失敗の二者択一で考えるっていうのをまずやめるっていうことと、決断した以上は全力でやりきるっていうことと、あと諦めないでね、10年ぐらいやってるとみんなやめてくんで、世の中ほとんどの人って根気がないので、10年続けると間違いなくトップ集団にいるんですよね、その分野における。もちろんそこでは自己成長してるっていう前提なんだけどもね。だから人生における大きな決断をした時に、みんな失敗する方ばっかり見てるので失敗するので、私なんかの場合はどう見ても成功以外と可能性って考えられない。だってすでに同じようなことをやってる人がたくさんいるわけだから、例えば YouTube とか始めてもね、 YouTube やってる人でサラリーマンの収入以上、月収で 3,40 万円以上の収入を得てる人って、私の試算ではだいたい1万人以上いるはずなんですね。なぜかというと、フォロワー数から収入をだいたい推測できるので、フォロワーが多分5万人とかいると4,50万ぐらいの収入って得られるはずなんですけども、そういう人ってすごい数いるんですよね。そうなってきた時に、例えば YouTube で上位1万人に入るっていうのは、ちゃんとした水準の内容で何百本か動画を上げればですね、それなりにいけるんじゃないかなというふうに思うので、今から YouTube をやり始めたら手遅れですっていう根拠を示してほしいですよね。例えばね、みんなやる前からそうやってなぜか自分でブレーキをかけたりですね、無気力に陥ってしまうっていうのはわけが分からなくて、やりながら考え、やりながら修正していくっていうのがカバサワ理由なので、実際修正していけばいい方にどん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 いけるのでね。だからせっかくの自分の能力って、多くの人はものすごい能力やポテンシャルを持ってると思うんだけど、結局それ自分で潰してしまってる部分っていうのもあるので、とりあえず決断して行動しながら考えていけばいいんじゃないのと。失敗とか成功っていうのは諦めた時点で確定するものですから、3年間あるいは5年間10年間続けると、そうそう 100% の失敗っていうことは普通は考えられないかなっていうのが私の考えです。ということで、ぜひね、やりたいことを突き動かされることがあるのであれば、ぜひ行動に移してほしいなと思います。人生の意味を見つける方法、精神科医カバサーシオンのカバチャンネル、今日は伊豆高原の桜のトンネルからお届けしています。今日は質問いただきました。浅一平さん、50歳男性。私は50歳になり、人生の意味を考えるようになりました。今まで生きてきた中で自分の可能性の限界も分かり、この先何を生きる指標にしてよいのか分かりません。仕事ばかりの人生でしたので、振り返ってみると自分には何もない気がして、心に穴が開いた状態です。人生の意味が分からないということ。逆に言うと、50歳で人生の意味が分かってたら、それすげえなというふうに私は思いますけどね。私も55歳ですけども、人生の意味そんなに分からないですよね、全然ね。なので人生の意味っていうのは、死んだ時に、ああこれが人生の意味だったんだっていうふうに分かればいいと思うので、現時点で少なくとも50歳の段階で分かんなくても全然いいんじゃないかなというふうに思います。じゃあどうしたらいいのかっていう話ですけども、最近は人生100年時代っていうふうにもね言われるので、50歳だから手遅れってことは全然ないと思うんですよね。逆に50歳で手遅れっていうふうに思ってること自体が良くないわけで、50歳からいろいろなことを学び始めたり、私の知り合いだと大学院に行ったりとか、全く新しいキャリアをやるっていう人も結構たくさんいらっしゃいます。なので自分で自分の可能性を見切ってしまってるということが非常に残念だな。人間無限の可能性があるんだけども、それはイメージしない限り間違いなく実現しないのでね。なので今まで仕事で生きてきたっていうのはいいと思うんだけど、
よく私が言うのは楽しいアンテナを立てて楽しいことを発見していくっていうことですね。自分の中でどういうことをしている時間が楽しいのかっていうことで自分の楽しい時間を見つけていく。趣味や遊びでいいと思うんですけども、仕事は仕事でやっていけばいいと思うので、趣味や遊びの中でも生きがいとか人生の意味を見つけてる人もたくさんいらっしゃると思いますので、もっとそういう自分の楽しいというものにフォーカスして貪欲にですね遊んでいくってことが私はお勧めしますね。だいたい仕事人間でされてる方っていうのは趣味とかそういうものもほとんどない方が多いですけど、私はちょっとそれがよくわからないんですけど、どういう心境でそうなるのかっていうのがね、もっと遊びに対して貪欲になっていく。別に仕事だけやらなきゃならない義務はないので、仕事から帰ってきたアフターファイブを楽しむだけで人生ってものはもっともっとね楽しくなっていくんじゃないかと。それっていうのは50歳は全然手遅れではないと思います。何歳でも手遅れではないと思うので、あまりにも自分の人生を可能性を過小評価してしまうっていうのは寂しいことですよね。基本的にイメージしない、想像できないようなことっていうのはそうそう人生では起こり得ないですね。悪いことは想像しない、悪いことって起きるんですけど、いいことにおいて自分が全く想像もしていなかったのに宝くじを買いもしないのに3億円の宝くじが当たるとか、そういうことっていうのはありえないんですよ。だからイメージしてそこに向かって少しずつ歩いていったり、何かしらの変化や学びを得たりアウトプットをしたりすることで徐々にねそっちに変化が起こったり、自己成長が起こったり、何か面白いことが起こったり、楽しいことが見えてきたり、最終的に人生の意味が分かるかもしれないです。ということで自分の楽しいってことをもっとね貪欲に発見していく、そして貪欲に遊んだり趣味や何かそういう熱中できるものを見つけていくっていうこと、50歳で全然遅くないと思いますので、ぜひ遊びというものを楽しむということを意識しながら人生を生きたらいいと思います。精神科医カバサワシオンのカバチャンネル、毎日の動画を見逃したくない方はチャンネル登録をお願いします。登録はこちらから。人生が前に進むおすすめの口癖ベスト3。7731歳男性、カバサワ先生のおすすめする口癖ベスト3を教えてください。私もいろいろ口癖とかなんかポジティブなことをつぶやいたりするっていうのをよくやっていまして、結構独り言というものが多いんですけども、おすすめの口癖ベスト3の第1位はしょうがないですね。しょうがない、しょうがないっていうのはおそらく多くの人はなんかネガティブな言葉として捉える人が多いんじゃないかなというふうに思います。でも例えば何かねスマホ落としてスマホの画面が割れてしまったって言ったら、あーどうしよう割れちゃった割れちゃったって言って落ち込んだりするんだけど、割れてしまったものは元に戻らないので、もうしょうがないとしか言いようがないという形ですね。おすすめの口癖ベスト2、それはそれとしてっていうのがいいですね。何か起こったことに対してタイムマシンで逆戻りするということはできませんから、それはそれとしてじゃあどうするっていう問いかけを自分にします。スマホを落として割っちゃったっていう場合落ち込むと思うんですけども、それはそれとしてじゃあどうするって言った時に、あそういえばアップルケア入ってたわ、保証入ってたわ、保険に入ってたわ、無料で直せるみたいだわ、あるいはちょっと何千円か取られるみたいだけど基本料金だけで直せるみたいだわみたいな、ね、そんな感じでですね、何万円もかかると思ったけどまあ 2,3 千円のロスで済むならいいかっていう形になっていきます。なので皆さん方何か嫌なことがあったら、あどうしようどうしようって言ってそこに常に囚われ続けると思うんですけど、その囚われから切り替える言葉としてしょうがないという言葉をお勧めします。ネガティブなしょうがないではなくポジティブなしょうがないですね。切り替える言葉なんですね。だから皆様方は何か嫌なことや怒られたりとか、あるいは他の人となんかぶつかったりとか喧嘩したりとか、そうなってきた場合におきまして、やっぱり非常にネガティブな感情に支配されるんだけど、それを振り切る言葉としてしょうがないっていうことですね。心理学ではよく過去と他人は変えられないっていうふうに言うんですけど、過去起こってしまったことを後悔してもしょうがないんですよね。それはね、何の意味もないわけです。そこから何か振り返ってフィードバックして役立てる点を抽出するっていうことはしていかなきゃいけないけども、過去にこだわってそこをずっと考えても何のいいこともないわけですね。それはそれとして、じゃあ何できるの、過去に起こったことは過去の出来事として置いといて、それはそれとして今できるということを考えていくっていうことがとても大切かなと思いますね。ということでベスト2はそれはそれとして、じゃあどうするっていうことです。カバサがおすすめする口癖ベスト3ですけど、まあいいかっていう、これもさっきと同じですね。しょうがないっていうのに近いんですけど、まあいいかっていうのも非常にいいですね。怒ってしまったんだけどしょうがないわけだから、まあいいか、起きてしまったことだからということで次に進んでいこうっていうのが、まあいいかっていう切り替えの言葉ですね。あるいはそれでいいとか、
今の自分でもいい、何か失敗したそれも自分なのでそれはそれでいい、今の自分の実力だとそんなもんだろうということで、自分を肯定する言葉を言うということは結構大切ですね。それでいい、もしくは今の自分でいい。多くの人はこれじゃダメだ、ダメだダメだ、今の自分じゃダメだ、こんな自分じゃダメだって言って自分を痛めつけるんですけど、それがストレスで原因です。自分で自分を痛めつけることによって自分でストレスを発生させてんですね。だから自分でバーンって殴ったら痛いじゃないですか。バーンバーンバーンって自分で自傷行為ですね。でも俺はダメだ、なんて俺はダメなんだって言えば言うほど自分で自分を傷つけて心の痛みやストレスというものを多くしているということが言えますよね。なのでそう考えますと、まあいいかとか、まあそれでいいやっていうのは実はすごくいい言葉です。少なくともなんて俺はダメなんだっていう言葉と比べると何倍も何十倍も何百倍もポジティブで脳に対する非常に良い効果というのが出てきますよね。ネガティブ言葉をついつい言っちゃうんです。皆さん方は言いそうになった時にまあいいかとか、まあそれでいいかっていうふうに言うと、ネガティブな言葉を言わないだけの効果っていうのと、その言葉のポジティブなことを言った効果っていうのが得られますので、ものすごくポジティブな影響っていうのが出てくるんじゃないかなと思います。ということで、カバサーがおすすめすると言いましょうか、私が普段から結構使っている口癖ベスト3ということになりますが、しょうがない、究極の切り替え言葉ですね。それはそれとして、じゃあどうすると、トゥードゥに置き換えるってことですね。今のあなたの悩みをトゥードゥに置き換える言葉です。じゃあどうする。3つ目が、まあいいか、今の自分を肯定する。これを使うとですね、ネガティブな状態をニュートラルに持っていくってことですね。ものすごくポジティブに鼓舞する必要はありません。今あなたが落ち込んだりね、何か失敗したりするので、無理にあまりにもねポジティブな方に持っていくとむしろ受け入れづらいということがありますので、今のようなちょっと自分を肯定するような言葉を独り言のように言うということはとてもおすすめなので、ぜひちょっと覚えておいてください。カバチャンネル3313本の全動画リストをプレゼント。ダウンロードはコメント欄のリンクから。